カナダは実に森林に恵まれ、地球の森林のおよそ 10% がカナダにあります。そうした森林地帯の大部分は州と準州が所有しており、それぞれが広範囲な公の協議を盛り込んだ基本的な目標と目的を設定するための法律や政策を持っています。また、州と準州は管轄が異なるので、法律や政策もそれぞれ異なりますが、持続可能な使用を中心とした共通のビジョン、共通の目的を持っています。カナダは広大な関係に対する持続的な森林の管理のコンセプトのパイオニアです。カナダの森林は4億ヘクタール以上もの広さであることを覚えておいてください。カナダには世界有数の規模の林産物輸出業者がおり、新聞用紙、市販パルプ、針葉林産物、世界市場に向けて生産しています。さらにカナダの森林は狩猟、魚釣り、壮大な景観を楽しむ観光客を世界中から引きつけ、観光産業に数十億ドルをもたらしています。カナダには森林価値の保護のために使用する多くのツールがあります。その一つはもちろんこれが最高のツールなのですが、連邦レベルや州レベルでの法律であり、その法律に従って完全保護地域を設定しています。ほとんど全ての州やその管轄地域では、持続性に向かっての進歩につながるか否かについて情報公開することが求められています。さらに市場もあります。そして例えば世界中で第三者認証を受けている森林のうち、カナダは約 40% を占めています。これによってカナダの公有地で操業する会社の環境上のパフォーマンスに対する信頼感を一般の人々、購入者、販売者に与えることができるのです。また、森林管理の基準やパフォーマンスの確立に関する科学において、カナダは世界でトップクラスであり、専門家による評価でも国内、国際および高く評価されています。したがって数々の観点から考察して、カナダは景観を維持しながら持続可能な森林管理を発展させることに関しての文献を多く出しています。今後私たちがしなければならないことは、より少数の樹木からより多くの価値を創造できるための革新により多くの投資をすることです。これによってカナダは林産物取引において国際的競争力を維持することが可能であることを確信します。as a global competitor in forest products trade.